なんだ、君たちもっとのんびりしてくるのかと思ったよ。僕が一足先に世界樹に入ったのが心配で、お友達との世間話さえ惜しんだんだね。こいつ、囚人のくせに、なんだってそんな偉そうな口の利き方なんだ。囚人が監視につきまとわれること自体は至って普通だ。だけど今は僕の極外運動の時間だってこと、きちんと認識してもらわないと困るな。うまく合流できたようね。注意しておきたいことが一つあるわ。じきにあなたたちは世界樹の内部に入ることになるけれど、そこはその特殊さゆえにずっとスメールで最も重要な存在とみなされてきたの。通常エリアと違って、世界樹の内部には情報やデータで構成された本流しか存在しないの。世界樹内部での行動は常に最大限に警戒する必要があり、必要のない行動は厳に慎むべきよ。あなたたちの間に積もりに積もった恨みがあることは百も承知だけど、世界樹に入ってからは内輪揉めは絶対に禁止よ。これはあなたたちの安全のためでもあると思ってちょうだい。わかったよ。これから大事なことをするのに免じて、しばらくはあいつと平和に共存してやる。気まずいのはなしにしよう。後で一緒に行動するんだからね。クラクサナリデビとの約束通り、僕が先陣を切る。経路探索、危険の排除などは僕に任せて。君たちはおとなしく、お目目を大きくして待っていてくれればいいよ。ふん、オイラたちより冒険の心得があるように聞こえるぜ。随分な自信じゃないか。他の用事がないならさっさと出発するべきだ。それともまだ心の準備ができてない？もうちょっと時間が必要かな。なあ、もうこいつの口の利き方嫌だぞ。しつこい。ふん、始めていいよ。世界樹へのアクセスを許可。アクセスプロセス起動。これって小さな苗木か？もうこいつ、オイラたちもすぐ追いかけようぜ。おお、これが世界樹の内部か。か、変わったところだな。それになんか怪我すことが許されないって感じがするぞ。世界樹は帝ワット大陸全体と密接に関係していて、その内部に流れる全ての情報に意味がある。驚いてばかりで時間を無駄にしないでよね。出発するよ。なんでかわからないけど、あいつの言うことに素直に従いたくないんだよな。クラクサナリデビ、これから世界樹の中心に向かう。中心の場所はまだ感知できるわよね。なあ、情報の検索だけど、あそこでやるのはどうだい？許可するわ。行ってきてちょうだい。行こう。しっかりついてくるんだね。勝手に走るなよ。おい、そのここで勝手に走って道に迷ったらどうなるんだ。何笑ってるんだよ。想像していただけさ。君が迷子になった時、果たして旅人がどんな表情をするのかをね。ここで何も起こらないと保証できる人なんて誰もいないんだ。安全のため僕にしっかりついてくる方がいい。バラバラになったんだな。世界樹内部の情報だ。勝手に触るな。
の方向を見てもあまり変わらないな。通りで迷子になりやすいわけだ。こいつ本当のこと言ってたんだな。またオイラのことを笑ってるぞ。何なんだよあいつ。騙すというのは時間と場所をわきまえるものだ。今はそのどちらも着いたよ。でっかい木だな。クラクサナリデビ、あの場所に着いたはずね。準備はどう？いつ始めてもいいよ。じゃあ準備してちょうだい。意識の本流へのアクセス準備開始。アンカーを設置。スカラマッシュのやつ、まさか本当にナヒーダのために働いているなんて。あんなやつでも死ぬのは怖いんだな。後のことは頼んだわ。新しい発見があればぜひ私たちに教えてちょうだい。ああ。うい、オイラたちは逆にやることのない暇人になっちゃったぞ。旅人ダイモン、少しお話ししない？そうよ、タイモンも誘ったわ。うん、頭の中で直接会話ができるのか。そういう風に理解してもらっても構わないわ。それに私たちはもうお互いを知ってる友達でしょ。たまにはこういう風におしゃべりするのも悪くないわよね。おう、新鮮だな。悪くないぞ。そうだ、さっきから聞きたかったんだけど、スカラマッシュってなんか矛盾してると思わないか？話すときはいつも挑発的なのに、仕事をしてるときは妙に真面目なんだよな。言ったはずよ、彼にはまだ謎が残っていると。そういう事情は私の視点だからはっきりと見えているけれど、彼自身は全く理解していないみたい。もしかすると彼は今日答えを見つけるかもしれないわね。さすがの思考ね、緻密で賢いわ。彼の心のあの部分に触れたなんてね。確かに裏切りこそが今の彼を作り上げたと言っても過言ではないわ。オイラてっきりああいうやつは怖いものなんて何もないのかと思ってたぜ。結局大したことないじゃないか。人は皆大なり小なり自分だけの過去を持つのよ、パイモン。残氷がたとえ雷神によって作られた人形だとしてもね。人形といえば、今日教令院の前で論文について議論しているやつらを見たぞ。あいつらのお題はなんとタタラスナの事件だって。ナヒーダ、そのことは知ってるか？タタラスナで起きたあの謎の事件や、それに歌舞伎もののことなら知ってるわよ。本当か？あいつらから聞いた話だと、タタラスナの歴史にはいろんな疑わしいところがあって、今ある情報は全て想像から補足したものらしいぜ。あら、面白いわね。その2人、想像力だけでこんなに有力な情報を推理できたなんて。
まさかあいつら結構当たってたのか。少なくともタタラスナがかつて何かによって被害を受けたという点においては当たっているわ。魂が3つも集まって世間話かい。賑やかだね。いつだって僕が参加できない話題ほど魅力的じゃないものはない。くえ、お前なんで急に喋ったんだよ。わざわざ僕を避けてお話ししてるんだ。きっと僕について議論してるに違いないと思ってね。それもそうだ、囚人が歓迎されないのは至って普通なことだよね。それでお前は何か見つけたのかよ。まだ探ってる。でも過大な期待はしない方がいい。君と君の血縁者は世界の外から来たんだ。世界中に全く記録されていなかったとしても不思議じゃない。待てよ、お前ずっとそのことを知ってたのか。それともナヒエダが教えてやったのか。僕たちは何度も会ったじゃないか。君は有名人なんだし、君に関連のあることを知っていてもおかしくないと思うけど。今の君と僕の間に必要なのは平和さ。自ら求めて不快な目に遭う趣味もないから、平常心で会話することくらいはできるよ。ん？待て。この光、苗木のように見えるけど、一体何なんだろう？無名のデータ？おい、約束を忘れるなよな！オイラたちにも教えろよ！しつこいな。おとなしく待っていなよ。丹羽様、本当に危険を冒してまで行くつもりですか？タタラスナの核心要路にも関わっています。軽率な行動はおそらく炉心に入る上で拙者より良い人選はおらぬ。そうですか、あなた様がそう決めたのであれば。これは タラスナにたどり着いてからもうだいぶ経ちますが、あなた様といい、神輿長政様といい、ここにいる皆様の親切寛大さには言葉もありません。あなた様のいるタタラスナは温かい集落のようで、巨大な村のようです。人々は充実した有意義な生活を送り、熱意を抱きながら暮らしています。私の知る限り、将軍様は長年にわたり稲妻の大地に猛威を振るう邪悪な妖魔を退治してきました。タタラスナという場所も当初は消化骨髄を消費するために設立されたと存じております。消化骨髄を消費するために鍛造業が盛んになり、代々続く刀の職人が生まれました。世に名を馳せた者もいれば、黙々と一生を過ごした者もいました。伝承はこのようにして継がれてきたのです。技術、血筋、夢、この工業に魅せられた全ての職人たちは刀と鋼の中で自我を求め続けてきました。あなた様が私や赤目さんの提案を受け入れたのもそのためなのでしょう。エッシャー殿、赤目殿が言っていたでござる。お主が稲妻を訪ねてきて、偶然に彼と友情を築き、共に技術を研究しておらねば、こうも早く鍛造技法を改善する術を思いつくことはなかったであろうと。お主は共に研究した技術を赤目殿に譲り、その後彼は技術を拙者に売ってくれた。今やタタラスナの炉心で回る鉱石のすべては新技術によって精錬されたものでござる。それだけでなく、お主も
タタラスナの顧問の一人としてここに滞在し、我らに付き合ってくれた。お主の到来は我らの生産や鍛造の様式を変えてくれたのでござる。過分なお言葉恐れ入ります。もともと稲妻の鍛造業を鑑賞できることは実に喜ばしいと思っておりましたが、あなた様方と共になれたのも私にとって光栄なことです。しかしエッシャー殿、本当にそれだけであろうか。と言いますと？今日まで物事の全てをつなげて考えたことはなかった。それはこのように邪推することも、そうせざるを得ないほど事態が悪化していると信ずることも、いずれもしたくはなかったからでござる。新技術の実用化を受け入れたことで我らは何を得た？怪しい黒煙、滞留する問題、職人の体力の損耗や死傷の比率は上がり、それらが発生する間隔は日ごとに縮まってきておる。知っての通り、最近まで炉心内では怪しい汚れのせいで死人が出ていた。情報を抑えて外部の人間には真実を公表していなかったが、そのあたりは拙者よりも詳しいはずであろう。エッシャ、外へ助けを求めに行った者は誰一人として帰らなんだ。己や拙者の友である歌舞伎者も、あの金色の羽を持って鳴神島の将軍様へ謁見しに行った。これは我らの最後の希望と言っても良いであろう。かような状況になってもエッシャ、己は何も恐れていないのであろうな。でなければどうしてその顔にまだ微笑みが張り付いているのか説明がつかぬ。これはただ驚いているだけです。あなた様からこのような本心からの言葉を聞けるとは思っていませんでしたから。この推測はあなた様の心の中に長くあったものなのでしょうね。神輿長政様もおそらくはこの一連の事件の裏にある共通点に気づいたのであろう。つまり己のことだ、エッシャ。ただ神輿様は強直なお方ゆえ、行いも拙者より用心深い。噂によりますと神輿様は将軍に切り伏せられた幼女トラチオの養子であり、家族の汚名を晴らすために検討してきたと聞いています。行いが用心深いのも当然のことです。そこまで内情を知る者が遠路はるばるフォンテーヌから来た一階の機械職人というのは少々役不足ではなかろうか。丹羽様がおっしゃっているのは私に公方の職でも見繕っていただけるということですかな。しかし残念ながら私は技術に好みを捧げるつもりでして。もう良いであろう、エッシャ。拙者がここに立っているのは炉心内部で邪悪な力が猛威を振るっているため、それを解決するためには己のよこした邪水を吸収できる装置を持ち、危険区域に入る人間が一人必要なのだ。拙者はここの責任者ゆえ、その席を追い勇気を持って死へと赴こう。だがエッシャ、己は何を待っているのだ。その目を見れば私を深く疑っていることは明白ですね。今さらその芝居を続ける必要もなかろう。己が誰であれ、タタラスナを破壊する計画はうまくいったようであるからな。ただ知りたいのだ、ことここに及んで一体何を待っている。ここにまだ己の好奇心に対する答えがあるというのか。丹羽様、私はこの時を待っていたのですよ。このようにあなた様の話を聞き終えてから決して炉心へ入れぬよう阻止する時をね。
己は。私の予想より少しは賢かったようですね。少なくともここに着いた当初はうまく偽装できていたと思ったんですがね。まさか当時からすでに私の情報を探り始めていたとは思いませんでした。稲妻とフォンテーヌは遠いですからね。あなた様の配下がエッシャーという名前は偽名であり、フォンテーヌから来てなどいないと確認するまでかなり時間がかかったはずですが、それでもなおあなた様は私の正体もこのタタラスナの何がまだ私を引きつけているのかも想像だにできなかった。お前ごときにこの私が仕掛けた罠が見破れるとまさか本気で思っていたのか。拙者を殺めてしまえば炉心に入る人間がいなくなるぞ。この地を滅ぼすつもりか。いやいや、まだもう一人いるはずだ。人間だとは思われていないかもしれないが、彼にそうだと告げたのは他でもないお前だったな。お主は人形などではない人間なのだ。違いといえば心が一つ少ないだけではないかと。己の背後にまだ他の勢力がいることは遅かれ早かれ露呈することになる。しかしどうしてもわからぬ。これらのことにあたって何を意図している。本来であればより徹底的にやれたはず。違うか。それは無論鑑賞と実験のために決まっている。何せ私は尋常でないほど辛抱強いからな。もちろんもし気になるなら本当の名を教えてやることもやぶさかではない。私のことはファトゥス、博士と呼ぶがいい。ファトゥイだと。何をするつもりだ。お前たちの国に少しだけ本当に些細なトラブルを起こしに来ただけだ。故に己は技術を改善し、消化骨髄に含まれる邪水の力を最大限に発揮できるようにさせた。お前のように身分のある人間も死に際にはそんな凶暴な顔を見せるんだな。私が作った装置は本物だ。外の人間に悟られずこの災難を解決するにはあれが必ず必要となる。ただあの装置がお前のために用意されたものではなかったというだけだ。憎しみを持つほど人間はより簡単に邪水に取りつかれる。だから思い切って怒ってくれていいぞ。この心臓が人形に入った時どんな効果をもたらすのか見てみたいからな。どうせお前がいなくなれば遅かれ早かれあの純潔な人形を利用したがる輩が現れる。人間とそうではないものが友達になる理由なんて他にないからな。拙者の心臓を彼に渡すのであれば彼に伝えてくれ。長政様も拙者も皆彼のことを仲間だと思っていると。彼が自らを証明するために何かをする必要はない。人と人の間は理解だけではないのだ。そうなるのは博士とやら己のようなやつ
だけだ。なんと美しい理想か。この私でさえ少々の罪悪感を覚えざるを得ない。そうだな、お前を尊重して私自身の定義を変えてやろう。お前さえ良ければ私のことを化け物、あるいは君とでも見るがいい。お前が死んだとしてもそれは愚かさのゆえに殺されたのではなく、超越できないものに負けただけなのだ。庭様よ、楽しみに待とうじゃないか。果たしてお前の友達の人形は人間になれるかな。いいや、もちろん不可能だ。ん？庭？おっと、もうこと切れたか。実に残念だ。さて、どうけよ。これでお前から預かった任務は完了だ。ギャップを作り、稲妻の動きにはめ込む。実に面白かった。では、一人の人形を紹介しよう。もし彼に使い道があれば、私たちの同志になってもらう。そうでなければ、塵になってもらうまでだ。取り除いたかを確認したとき、彼の心の中からこの記憶を読み取ったの。あなたにとってこれは真相と言えるものでしょ。こんなものは全く無意味だ。そうかしら。けれど記憶の中の庭はあなたを裏切らなかったわ。あの時タタラスナであなたが装置を炉心に持ち込むよう仕向けたのは彼ではなかった。その意味は私よりもあなたの方がよく分かっているはずでしょ。オイラたち場所を変えようぜ。あいつなんだかすっごく怒ってるみたいだし。彼に感情を消化する時間を与えてあげた方がいいわ。オイラ、タタラスナのことはまだはっきりしてないけど、あれが博士の仕業だったってことはわかるぞ。どうしてあいつはそんなにムキになってるんだ。今までそんな風にパイモンを騙した人はいなかったから理解できないのも無理はないわ。おそらく遅かれ早かれ彼はこの情報を知らなければならなかったわ。これ以前のことはあなたたちも知ってるはずよ。歌舞伎者はカツラギに拾われ、タタラスナの人々と共に暮らした。その後博士がフォンテーヌの職人に変装し一連の騒動を引き起こしたの。全ては博士が意図的に仕組んだ恐ろしい実験。それは未来の稲妻に発芽させる災いの種を埋めるためだけに行われた。そして残氷も博士の実験に巻き込まれ、実験対象として大いに注目を浴びることになったのよ。その記憶の後、真相はこうなるの。博士は庭の心臓を装置に組み込み、それを残氷に渡して炉心の中心部に入らせ、
妖錬による汚れを全て吸収させたの。予想をはるかに超える負荷だったけど、ザンヒョウは生き延びた。彼は疲弊して炉心から離れるとき、職人に問いただした。この装置が自分を守ってくれたようだ。中身は何だと。そして職人は答えた。丹羽様は罪を恐れて出奔されましたが、あなたへ贈り物を残されました。罪なき従者から奪ったあなたにとって念願のものであるとのことでした、と。そう言って職人は枯れた心臓を装置から取り出した。ザンヒョウは想像もしなかった。自分が渇望していたものがこのような残酷な形で目の前に現れることを。他人を殺して奪った心臓は確かに不吉なものだけれど、それが汚れから身を守ってくれたなどということを。彼は自分が庭に完全に裏切られただけでなく、その裏切りによって生き延びてしまったと思い込んでいる。怒りと悲しみがこみ上げた残票は心臓を強く地面に叩きつけて、断固としてタタラスナを去ったの。そうだったのか。つまり博士は罪のない人を殺しただけじゃなく、それを死んだ人のせいにしたってことだよな。なんてひどいんだ。そうね、それを理解してこそ彼は初めて進むべき未来への道を選べるわ。ドットール、よくもこんなこと。丹羽は鼻から罪を恐れて逃げたわけじゃなかった。お前が彼を殺したんだ。そろそろあいつに様子を聞きに行こうぜ。